多分俺のダンスが、なんかもう、ギャンギャン、ダンダン、ダダダ、シュシュシャみたいな感じだとすれば、ホトケッチのダンスは、なんかもう、ファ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 みたいな。ファファササササみたいな。結構系統違うんよね。あれいいんだよね。やっぱホトケッチね、体の使い方とても綺麗ですから、軽やかでずっと見てたくなるようなダンスを踊りますね。口で伝えらんないから見てぜひ。天才組のヘッドセット見に来て。ピオ大仏やばい。